こんにちは、大阪市中央区のほのか整骨院です。プラチナ内臓アドバイザーやってます。今日はね、逆流性食道炎の中でもね、酸っぱいものが込み上げてくるドン酸について。これドン酸いうのは喉にぐっとなんか酸っぱいのが込み上げる症状のことなんですけども、これはね、胃酸の出過ぎになりますんで、だから案外お薬とかでもちょっと症状としては抑えやすいんですが、一番のポイントはね、じゃあなんで胃酸が出過ぎてんねんっていう話なんですよ。出過ぎてる言うても、出たもんは次小腸に流れていくんで、この流れができとったら問題ないわけです。にもかかわらず逆流してしまうっていうのは小腸が渋滞している。じゃあだから一番重要なのは小腸の渋滞を取ってやるってことなんですね。じゃあなぜ渋滞しているのか、単純な話です。ここも小腸で分解吸収するものが多すぎる。で何かって言ったら糖質と脂質ですね。糖質言ったらご飯もそうやし白砂糖もそうやし、であと脂質言ったらなんとなく分かると思いますけど油です。だから小腸を渋滞してる人っていうのはね、甘いお菓子とか食べてる人は圧倒的に多いですね。チョコレートもそうなんですけど生クリームとかね、脂質と糖質の塊なんで、こういうの取りすぎてる人が小腸の渋滞とかを起こしたりで、そこでまたご飯をがっつり食べるもんですから胃酸が大量に出て、でそれが渋滞を起こして逆流してしまうと。だからね、まずは食べる量を減らすっていうのは一つ重要なポイントです。で消化をね促すために野菜とかキャベツとか大根も食べるっていうのはね一つのポイントになってきますので、まずは腹8分目ちょっと心がけてみてください。プラチナ内臓アドバイザーでした。